皆さんこんにちは。カメランドイムラン TV のカメランです。イムランです。はい、夏休み始まってすごく暑い日々が続きますよね。で、午前中はやっぱり涼しいから外でちょっと遊んだりして、午後は家で勉強したりしていますけど、午前中で遊んで家に帰ってきて、家に冷たいアイスがあったら最高じゃないですか。だから今日は果物アイスを作りたいと思います。作り方も簡単なのでぜひ作ってみてください。まず1つ目はバナナアイス作ります。材料はジップロック、牛乳 150ml、バナナ1本、蜂蜜大さじ1杯でできます。はい、作り方はこれらをジップロックの中に入れて、ちょっとだけ混ぜて冷蔵庫の中に入れて 2,3 時間待つだけです。はい、ちょっと混ぜていきます。で、どんな感じに混ぜるかというと、このバナナを潰す感じにやっていきます。あとは蜂蜜を全体に送るような感じです。あとちょっと粒が残っちゃっても大丈夫です。混ぜ終わったら冷蔵庫に入れて待つだけです。2つ目のアイスはキウイです。キウイちょっと生で食べるのがちょっと僕苦手なんですよ。でもアイスだと何個でも食べちゃいます。まず使う材料はキウイ2個分、レモン汁小さじ1杯、蜂蜜大さじ4杯、ヨーグルト 200g、ジップロックで作れます。はい、作り方は同じで入れて、これらを全部入れてちょっとだけ混ぜて、それで冷蔵庫で 2,3 時間保管するだけです。キウイで、はい、あとはヨーグルト、蜂蜜、レモン汁入れます。持ってスプーンで入れて、本当に少ないでしんで、また混ぜる。で、キウイは別に潰さなくても大丈夫です。たらヨーグルトと蜂蜜を混ぜ合わすようにしてください。じゃあ保管します。はい、冷蔵庫に入れました。あとは 2,3 時間待つだけで、だからちょっとお出かけしてきます。はい、5時間ぐらい経ちました。5時間前に入れといたアイスが硬くなりました。これを食べてみたいと思います。美味しい。これなら食べれる。僕みたいに苦手な人でも美味しくこれは食べれる。バナナの方も取ってみたいと思います。バナナアイスも取ってみたいと思います。はい、いきます。こっちの方がなんか牛乳混ざってるからちょっと美味しいな。はい、僕たちこういう風に何もかけなかったんですけど、家にチョコとかそういうのがあれば自分が好きなものかけて美味しく食べてみてください。はい、あとは上に果物を乗せたりしても美味しい。もう完食しちゃった。はい、ということで今日はひんやりしたアイスを作ってみてみました。次の動画でお会いしましょう。バイバイ。ということで、ほーし。